こんにちは、ブリオです。今日はタイの唐揚げを作りたいと思います。行ってきましょう。プリプリのタイです。それでは今日はタイの唐揚げということなんですけれども、もちろんタイでなくていろんなお魚でやっていただいて結構です。結構ですね、味がシンプルなので、あまりこうサーモンとかマグロとかというようなお魚よりかは白身魚の方が向いているかと思います。こちらお酒を計量しているんですけれども、お酒の方は美味しいお酒の方が風味がいいので、ちょっと高いお酒を利用していただければと思います。また生姜もですね、チューブの生姜ではなくて生の生姜の方が香りが良くて、もう全然味が違くなるので、シンプルな料理ほどいい調味料を使うととても美味しくなります。今これは落としラップと言いまして、少ない水分で味を染み込ませるようにしております。そして揚げていくわけなんですけれども、今この泡が大きいんですが、泡が小さくなってくるとちょうどカリッとなっている時になりますので、そしたらこういったですね、油切りに置いてください。これはですね、もうこのままでも十分美味しいです。ぜひやってみてください。チャンネル登録まだの方はぜひよろしくお願いいたします。本日もありがとうございました。